皆さんこんにちフェルシー。ジャパンサイファイのラフィーです。ラストシーンを100回見直した結果、新しいことがわかりました。ラストのシーンで、ヤバいのは顔、血だけではありません。スレッタのセリフの異常さです。不穏な影を残したまま1クールが終わった水星の魔女最終話、様々な謎と憶測が渦巻きますが、やはり皆さんが気になるのはフェル、ではなくやはりラストシーン、スレッタの謎なはずですよね。今回考察していくのは、スレッタの人格の状態です。ラストシーンは、なぜ生えたたきしたのか、なぜ笑ったのか、なぜ気を気にしないのか、そして何より、なぜ閉まらないなと丁寧語が抜けていたのか。結論を先に言うとスレッタの人格が根本から変わり始めていることが原因です。ただしポイントはどのように変化しているか、です。公式ラジオの情報や、クワイエットゼロ計画の伏線を組み合わせると、新しい答えが見えてきました。これさえ見れば本編をもう一度1話から見返したくなるはず。それでは解説考察していきましょう。今回は謎が多く、プロローグから最新話までの情報をフル活用するので、まずはラストシーンの疑問を整理してみましょう。まずそもそもなぜスレッタは敵兵を殺害したのか？もちろん戦争という観点で、あの状況であれば、ミオリネ、デリングを救うには生えたたきが最適解です。なぜならスレッタは歩兵武装を持っていないはずですし、持っていたとしても、経験を含めて間に合わないはずです。もちろんエアリアルの武装を使えば全員アボン、最速で救助するならあれが正解です。そのため兵士であれば両手満載のグッジョブムーブなんですね。しかしスレッタは兵士ではありません。ユリカゴの星ではビームサーベルを巧みに使い、救助活動をしていました。マニピュレータで兵士を閉じ込めることもできたはずです。つまりスレッタの機体制御技術とエアリアル AI であれば不殺を貫いて、ミオリネたちを救助することはそこまで難度が高くなかったと考えます。さらに言うならスレッタは来たばかりで、フォルドの兵士が本当にヤバい奴かどうか、判別できないはずなんですね。しあれがスレッタを救助するために来た人で、ミオリネが誰かわからなかったために、銃口を向けている最中だったとしたら、無実の人を殺したことになってしまいます。そのため、ここでの疑問は、スレッタはなぜノータイムで敵兵をプチュンしたのか、そしてなぜすぐに敵とみなしたのかです。次に疑問なのは、なぜ敵兵を打ち倒した後笑っていたのかですね。プラント内でテロリストに遭遇しプロスペラがそれを殺した後、とんでもないほど動揺していました。その後、プロスペラがエアリアルに乗るように促し、すぐに元気を取り戻しますが、たとえ親に励まされたとしても、そこまですぐに気持ちを切り替えられるのか？決意が固まることと、価値観が変わることは微妙に違うと考えます。危機を退け、ミオリネや母親を守るための殺傷だったとしても、一般的な価値観であれば殺傷に対しての罪悪感は感じるはずです。しかしスレッタは罪悪感を微塵も感じず、それどころか殺した兵士に1ミリも関心を示さず、ミオリネに笑顔を振りまきました。そのため、この際笑顔だったのは疑問が残ります。また似た疑問として、スレッタが血を恐れていなかったことも疑問です。スレッタはプロスペラの銃撃により目の前で人が死ぬところを目撃します。そしてその血痕を見てうろたえました。しかしスレッタはこけた時、血だまりに浸かりました。手を前に出した時も確実に血を視認しているはずです。普通であれば、殺傷をする決意があったとしても、トラウマ級の恐怖を受けていれば、その時の記憶がフラッシュバックするはずです。しかし前述の通りスレッタは笑っていたわけですね。なぜスレッタが血を見ても恐怖を抱かなかったのか？これも一つの謎だと言えます。次に気になるのは、スレッタの口調ですね。スレッタはコックピットから降りた時、こけ、閉まらないなと言っていました。スレッタは普段、母親と会話する時以外は基本的に敬語になります。ミオリネといる時も同様です。本来このシーンでは、閉まらないなではなく、あはは、閉まらないですよね、ミオリネさんとなるはずです。しかしこの時は敬語が抜け閉まらないなと言っていたわけですね。もちろん独白である可能性もありますが、スレッタは一人でいる時以外で、敬語が抜けた自分を他人に見せたことがないんですね。また助けに来たよ、ミオリネさんではなく、助けに来ました。ミオリネさんが正しいセリフのはずです。要はスレッタは普段、自分の素を他人に見せていないということです。そのため、この時スレッタの敬語が抜けていたのは、なぜなのか？疑問が残るわけです。そしてこの謎が納得できる仮説を立ててみます。導き出されるのは一つ。それはスレッタの人格が変わってしまっているということです。正確に言えばスレッタの中にエリクトの意識が入ってしまったということです。ではなぜスレッタの人格が変わってしまったのか？それには一つの可能性があります。まず一つはスレッタに別の人格、というかエリクトがインストールされてしまったという可能性。エアリアルの中には何かの意識体がいます。それはスレッタが求愛行、エアリアルと会話できるようになったことでわかります。エアリアルがアンチドートにより追い込まれ、エアリアルから青エアリアルに覚醒します。その際、エアリアルから青色のパーメット粒子が拡散しました。現状モビルスーツに登場して青色のパーメットを体にまとっていたのはエリクトだけでした。それ以外にも6話でのウェーブをした際の青い影、5
これがエリクトのシルエットに酷似していたり、エアリアルのシステムバージョンが、E、S、エリクト様やか、になっていたり、プロスペラ、エルノラがエアリアルを含めて娘たちと呼んでいたり、今の段階ではエアリアルの中身はエリクトである可能性が一番高いです。そのためエアリアルの中身はエリクトと仮定して話を進めていきます。ではスレッタの人格の話に戻しましょう。スレッタの人格が変わる際は無邪気な子供のような雰囲気です。それはまるで戦いであることを忘れているようでした。敵兵をバチンと潰した際はやめなさいの一言。人はやめたという自覚がないような様相でした。エリクトがルブリスに乗り、ガンビットで撃ち落とした際も同様、殺傷の自覚はありませんでした。このようにエリクトとの共通点もありつつ、9話からかけてエアリアルに乗っている時、乗った直後の人格が、エリクトのように変わっていると言えるわけです。ではどのようにエリクトはインストールされたのか、このあたりを考察してみましょう。スレッタの人格がエリクトのように変化しているとして、それはなぜどのようにして変わったのか、結論から言うとパーメットを通じて、エリクトの意識や情報がスレッタに流れているということです。パーメットのおさらいをすると、ガンドフォーマットではパーメット融資を通じて、人体とモビルスーツを接続します。その際人体の情報がモビルスーツに、モビルスーツの情報が人体に流れます。モビルスーツから流れる情報量が多いためデータストームという弊害があるわけです。そしてパーメットを介して送られる情報は、モビルスーツのシステムデータや戦術のような、プログラムで表せるような数値化できるもののように思えますが、実はパーメットが人の記憶や感情のようなものを人体に送っている描写が、一回だけありました。エリクトインストールを理解するため、先にパーメットが数値化できないデータを人間に送ったシーンを、考察していきます。それは6話でのエラン戦。エランはエアリアルのウェーブに当てられ、青い影を見た後、ろうそくの人誰か女性のようなビジョンを見ます。その後、エランは、自分にも誕生日を祝ってくれた人がいたことを思い出します。このビジョンはエランが調整用の椅子に座っている時にも見ているので、パーメットを介してそのビジョンを見たと考えられます。これを推察するに、エランの眠っている記憶がファラクトとエアリアルを通して、逆コンパイルされたと考えられます。エランは自身の顔や記憶、戸籍すら捨てもしくは奪われ、本物のエランケレスの影武者になることを選択します。そのためエランは本来どう頑張っても、誕生日を祝ってくれた人を思い出すことはできません。しかし現実で記憶喪失の人間が自身の記憶を思い出すように、人体にはデータのバックパックのようなものがあると考えられます。PC が完全削除したデータを、復元できることをイメージすればわかりやすいでしょう。このようにエランの失った記憶は脳の奥底に眠っていたと仮定します。パーメットにより人体とモビルスーツを接続し、エランの詳細情報がモビルスーツに送られます。そして誕生日を祝ってくれた人の情報がファラクトに流れます。そこでエアリアル、エアリアルが使ったウェーブはペイル CEO が言ったように、共鳴することができるようです。そしてファラクトとエアリアルが繋がったことで、エアリアルの持つデータストームを打ち消す力を、ファラクトが一時的に借りたと考えられます。そのためデータストームによって正確に認識できなかった。誕生日を祝ってくれた人のデータ、記憶を、エランが認識できることとなったということです。ここからわかるようにガンドフォーマットでは、数値化できない意識や記憶を人体に流すことができるわけです。エアリアルの内部にいる意識体、すなわちエリクトは、今までなんとなくいる気がするけど観測できない、返答も来ない状態でした。つまり存在するレイヤーが確認できなかったわけです。それが、9話のシャディク戦にて明らかに会話ができるようになりました。そのためアンチドートにより、青パーメットを放出するエリクトのみが内部で活動するようになったため、そのレイヤーを特定、エリクトの情報をスレッタにいつでも流せるようになったわけですね。少なくともスレッタとエリクトの接続は明らかに強くなっています。青エアリアルに覚醒した後、いいの？うん大丈夫と言っていたことから、エアリアルからの投げかけがあったとわかります。このように相互で意思疎通が図れるようになりました。最終話でもスレッタがエアリアルの問いかけに答えていましたよね。またデータストームという害はなくとも、人体とモビルスーツの情報交換は行われているので、スレッタには少しずつエリクトの情報が送られ、それに染まっていっているということです。またスレッタはエリクトがガンビット使用の際に持っていた、空間認識能力を手に入れつつあると考えられます。最終話ではスコア6を使用し、ミオリネの位置を素早く特定します。この先スコア6のダウジングでビットが示したのは大雑把な方向のみ、しかしスレッタはそこからミオリネの位置をピンポイントで特定し、救出に成功しました。それには瞬時に空間を把握する必要があり、その素養はガンビットを自分の脳で裁くことと近いと考えられます。ここからも人格だけでなく、ポテンシャルもエリクトに染まっていると考えられます。ではなぜスレッタはエリクトに染まれるのか？これを紐解いてみましょう。普通であれば、自分の中に他人の意識が入り込めば拒絶反応が起きます。例えば、自分と全く違う価値観を他人に押し付けられたとしたら、おそらく反発するかこの人の感覚は自分とは違うものとして、隅に置くことができます。
ではスレッタはどうなのか？スレッタの人格や知識はとても偏りがあります。トマトを知らなかったり、他人とのコミュニケーションが苦手だったり、自分の意思をあまり持たず、知識に関しても、エアリアルに見せてもらった学校の情報、モビルスーツ以外は、それも知らないの？と思わざる得ない状態でした。そのため、スレッタは本当の意味で空っぽなんです。脳のリソースを余計なことに割いていないため、上から人一人分の意識を入れてもパンクしない可能性が高いのです。このようにもしスレッタにエリクトの意識が入ったとしても、エリクトらしさのみが目立つ余裕があるわけです。とはいえ誰がそんなことを望んでいるのか？もちろんプロスペラです。ではプロスペラはなぜそれを望んでいるのか？プロスペラは11話にてエルノラ様やと同一人物であると確定しました。エリクトはエルノラの実の娘なので、もしエアリアルにエリクトが入っているのが、エルノラの求めた結果ではないとするなら、プロスペラはエリクトを取り戻したいと考えるわけです。このあたりの経緯は現状、エリクトがたまたまエアリアルに乗ってしまう。誤ってスコアを上げてしまいエリクトの意識がエアリアルに吸われる。エリクトの体からエリクトの意識だけが抜かれ、空っぽの器になった。その空っぽの器こそ今のスレッタである。という仮説を立てています。そのため、プロスペラとしてはエリクトの中身をエリクトに戻してあげたい。そのために、居場所を特定して、ガンドフォーマットで繋いで輸入してあげたい。というわけですね。そうするとプロスペラがスレッタに冷たく、エアリアルを執拗に娘と強調し執着している理由にもつながります。またここにはクワイエットゼロも関わっていると考えられます。実はクワイエットゼロの中心施設には巨大なシェルユニットがあるように見えるのです。そのためクワイエットゼロはガンドフォーマットを用いて9話のように、世界中の電子機器を全掌握、もしくはエリクトのように死んでしまった人や、肉体を持たない人になってしまった者の声や、魂という名のデータを、サルベージするためかもしれません。またスレッタが空っぽの器であることをキープするため、プロスペラはスレッタに洗脳をし続けています。それは最終話の後の公式ラジオでも語られていました。ラジオではスレッタ役の一ノ瀬さんが、洗脳されてるスレッタちゃんと言っていたので、プロスペラが洗脳をしていることは、ほぼ間違いない情報と考えて問題ないと考えます。そしてもし洗脳をしているとして、その理由は何なのか？それは大きく分けて二つの目的。一つはプロスペラの復讐を手伝わせるため、自分の都合の良いように動いてもらえるためであることが一つ。ゆりかごの星ではスレッタはプロスペラの復讐のために、アスティカシア学園に潜入させたことが分かっているので、意図的にしているとすればこちらは間違いないと考えます。また、もう一つは前述の通りスレッタの空き容量をキープするためです。スレッタはエリクトの意識を入れるための器、そのため個性や強い自我が生まれてしまうと、エリクトのエッセンスが薄くなってしまいます。またプロスペラの陰謀に気づいてしまう可能性もあります。そのためスレッタには疑問を抱かせないように、徹底的に服従させています。エアリアルがガンダムと嘘をついたのはなぜか？とスレッタが疑問を抱いた時も、結局お母さんが正しい理論に無理やり持っていきました。またプロスペラの強制が入る時は、皮肉にもミオリネや同期からの強い価値観の提供があった後が多いです。そのためスレッタが疑問を抱かず、余計な知識をつけないことで、空っぽの器であることを維持するために洗脳をし続けていると考えます。ではスレッタの中にエリクトはどのくらい帰ってきているのか？これは最終話ラストシーンの後、スレッタがどのように発言するかで大体見当がつきます。ミオリネが人殺しと言った後、スレッタには二つの選択肢が残されています。一つは、私は今まで何を、この場合おそらくまだ50% くらいだと考えられます。もしこっちだとしたらグッドエンドになる確率が高いですね。スレッタは自分に内在する存在に疑問を持ち、ミオリネはエアリアルとプロスペラに対して疑いを向けます。ここから、絶対にスレッタをカウンセリングして戻したいミオリネ VS、洗脳してでもスレッタをエリクトにしたいプロスペラの戦いになります。しかし、もしスレッタがラストシーンの後マラクの発言をしていたら、ミオリネが人殺しと言った後、え？何のことですか？ミオリネさん、トマトみたいで美味しそうですよ。と、この場合7、8割インストールが完了していると考えられます。そうするとミオリネは、プロスペラやエアリアルのせいだと気づきにくくなるので決別する。もしくはスレッタではなくなってしまったスレッタを、優しく見守る悲しいエンドにつながる可能性が高いです。オープニングで笑っているスレッタとそれを涙ながらに見るミオリネは、そこにつながる可能性が高いと考えられます。そのため辛すぎますが、2期の最初では、後者の発言をする可能性の方が高いです。このようにラストシーンの謎は、すべてエリクトだからに集約されるわけですね。生えた滝も、笑顔も、血を見ても何とも思わなかったのも、スレッタにインストールされかけていると考えれば、エリクトが一般的な善悪を理解していないからと考えられますし、丁寧語じゃなかったのもエリクトは子供で誰に対しても、敬語ではなかったからと言えます。カルド博士にもためで話してましたしね。2期でのキーポイントは、ミオリネがスレッタに対する違和感にどれだけ早く気づけるかどうか、
そしてアリアルやプロスペラの謎をどれだけ早く解き、スレッタをいかにカウンセリングするかだと考えられます。そして、プロスペラはそうさせまいとスレッタへの洗脳を強め、エアリアル、エリクトとのつながりを強くするために、あれこれミオリネの邪魔をしていくでしょう。このミオリネ VS プロスペラの盤面がどのように動き、誰がどちらに加勢するのかがキーポイントですね。特にプロスペラと協力関係にあるデリングはどちら側につくのか、大事な実の娘か、クワイエットゼロか、2期の展開が怖すぎますが、楽しみですね。あと大事なキーポイント。それはフェル市場がスレッタの人格が変わり始めている解説考察でした。2期はどう転んでも不穏始まりなのは確定しちゃってるんで、ここからどうなるのか怖すぎますが、見たくて仕方ないです。皆さんはスレッタの違和感をどのように見ましたか？2期ではどのように展開するのか？ぜひ皆さんの考えをコメント欄で聞かせてください。このチャンネルでは水星の魔女本編をもっと深く楽しめる解説を毎週していきます。最新情報や重大伏線を見逃さないために、今のうちにチャンネル登録をお願いします。